こんにちは。渋谷でシンという美容室をやっている代表をやっている斉藤翔と申します。今日はよろしくお願いします。はい、ではちょっと次はネクストステップ、刈り上げが終わったところでセカンドステージに行きましょうか。ここはすごく大事なんで、絶対ここは覚えて帰っていかないと損です。行きましょう。はい、行きます。で、結構こう多いのが、なんかこうラインが綺麗に出したいんだけど、ラインが綺麗に出ないんですけど、どうすればいいですかって質問が多いんですね。答えましょう。初めにラインを作っちゃえばいいんですよ。基本的にこうなんか多いのが、初めグラデーションから入れましょう、初めレイヤーから入れて最後に形のアウトラインを切りましょうっていう切り方もあって、その切り方をするとラインぼかせるんで、特にレディースのカットだったりとか、あえて無造作に毛先をやりたいスタイルの場合は、僕もグラデーションから入れたりして最後にアウトラインをコントロールします。だがしかし、韓流マッシュは違うんです、違うんです。ラインが大事なのですね。なんで今回はラインをまずは綺麗に切っていこうかと思います。はい、ここで忘れちゃダメなこと、セニングしたら髪の毛ちょっと上がる、これだけは忘れないようにしてください。なんでライン設定するときに、さっき耳出すと言いました、だがしかし耳すべて出してしまってからセニング入れると上がって耳出すぎます。なんでやや耳にかかる長さで切っておくと、セニングした後にやばい短くなりすぎちゃってならないので、ここ覚えててください。いきましょう。はい、まず耳のアップ、この時モデルさんにお願いして、ちょっと頭だけまっすぐ、ごめんねごめんねって言ってまっすぐさせてください。じゃないと動いてこの角度で切ってしまうと、戻した時にラインが崩れます。ここ絶対大事なんで忘れないようにしてください。いきますね。今回は耳にかかる長さで設定していきます。この時にコームを撫でつけるんですけど、この時にテンションをグイッてかけると浮くので、この時はややコームスルーをした状態でいきます。で、耳にかかる長さからイメージをします。じゃあどこにこの長さを落としたいか、今回は前髪や耳にかかる長さを設定したいので、そんなにここは切らないようにします。5ミリくらい切るので、さあここの耳の長さ、ちょっとかかる長さに設定したら、終始点を目の横に決めます。目の目尻のここですね、目尻横で長さの設定をします。で、ここのイメージする耳の上の長さから、そこの長さにつなぐようにラインを切っていきます。で、その都度コーミングをしていきます。で、その都度顔も失礼します。で、戻させてもらって、ちゃんとその都度やっていきます。この時絶対コームに力を入れないようにしてください。ここ一番大事な作業、繊細な作業なんで、絶対にここはミスないようにしてください。まずラインをきれいに、で、ややイングラなどを入れたりして、下から毛が出ないように後ろに下げて、内側に入っている毛をチェックカットしていきます。ほい、でまず一回切ります。そしたら前髪のレングスを見ます。そしたらモデルさんにこっち見てくださいって見ていただいて、ここちょっと対面になってしまうんですけど、ここで長さを見ながら設定し切っていきます。この時に顔に当たらないように、先ほどあんだけ浮かすとグラデーション入っちゃいますけど、この時に1センチぐらい浮かすぐらいなら問題ないので、この時にラインを見ながら綺麗に切っていきましょう。この時にまっすぐ横に向いてもらって、左右の長さが合ってるかどうかの確認をします。今回はこう流したい方向がこっちに流したので、ここはやや短くしてありますので、ややこう見た時にここが短いような感じでレング設定するといいかなと思います。はい、設定はここで終わりました。おい、フロントの設定がこのくらいです。そしたら行きますね。次、この時にまずどこからダウンを入れていくかというと、まずトップの長さを決めたいんですね。ここの長さを決めましょうということで、まあ、ブリーチもでちぎれちゃってるっていうのもあるんですけど、ここの長さが一番大事になってきます。ここの長さでこの一番この人って骨を触るんですけど、前またすみません撫でますね。撫でるとこの前頭骨フロントの骨でどこにへこんでるかっていうのが分かるんですね。なんでこの触った時に、あ、このお客様はここがへこんでいるってことは、トップの毛、この一番ここの耳のイヤートゥイヤーの一番トップに落ちる毛が、これが落ちるところって一番ボリューム出すことができるんですね。ほら、落ちるところが一番ボリューム出すって覚えておいてください。で、今回骨がへこんでいるのが、このモデルさんの場合触るとここなんですね。
へこんで出てます。骨の形がふわっふわってなってます。ふわっふわってなってるので、一番へこんでる時にトップのボリュームを出してあげると一番骨格綺麗にできます。よく骨格に合わせたカットをしましょうっていうじゃないですか。骨格に合わせたカットっていうのはこういうことですね。どこの骨がへこんでるか、どこへこんでるところにボリュームをどこに持たせたいかっていうのを考えながら切っていくといいかもしれないです。でさっきラインを作ってラインのところは削りたくないので、こう持った時にラインはこう前にフロントで一回引き出します。と引き出したギリギリから切ってしまうとライン削れてえぐれてしまうので、まずは床平行に一回引き出しますと。床平行に出してここガイドになるところは1センチほど開けてあげてください。1センチ開けてあげて床平で出ているところ、ここにちょこんってこう出てくるじゃないですか。これが残っちゃってると前髪がちょっと重すぎってなるんで、重すぎってねなるよね重すぎってなんないようにここに出てるこいつこいつこいつ、よく角取るっていうじゃないですか。角はまっすぐ出して、ここ一番こう短いガイドから山になっているところが角っていう角あるので、よく角を取ってくださいって、角切りますねって言うと、もう角ってどこやねんと思うと思うんですけど、こう引き出した時にほらこうなってる、ここを床平行に一回こう引き出してアウトライン残して切ります。ちょんちょんちょんって切ります。ここを切ることによって前髪が重いんだけど重すぎないようになってます。はい、次でこの時に2段目ここですね。ここはガイドを作って、ここのガイドを落としましたと。次は切ったところ、角を落としたところと真ん中をつなぎます。ここの角をまたやや少し取りますね。でさっき言いましたね、一番骨が出てる時にここのトップを持ってきたい。はい、ここです。ここへこむところの長さ、じゃあトップはどのくらいの長さに設定すればいいのか、今から切ろうと思ったんですが、すでにダメージによってジャストになってます。ジャストになっておりますと。なんで今がジャストなので、今さっきつないだ2線目と今のトップをつないで出てるところ、ここですね、ここを切りましょうと。はい、切っていきます。はい、そうするとトップの長さがちょうど穴に落ちるようになっていて、ここの骨格も補正できるし、アウトラインも残してあげるようなトップのガイドができました。はい、次行きましょう。あとは簡単ですよね。真ん中をつないでおります。もう真ん中をつないだので、次よしよし、でこっちに関しては流し始めがやっぱこう短くなるじゃないですか。短い方から長い方に髪の毛流れるので、そうやってカットラインを設定しているので、ここの長い方に関しては長い方に引っ張りました。でもこっち側は短くしたいので、よいしょ、内側に引っ張ります。内側に引っ張ってガイドをつないでいきます。でつないでいきます。その時にここトップの長さを確認してください。ジャストってやると左右のウエイトバランスが崩れません。よいしょ、じゃあ後ろに行きますね。で後ろを切っていきましょうね。ほい、ちょっとまたくるっと回させていただきますと、さっきほど伝えたみたいにここのガイドから設定していきましょう。いきます。この時にも顔をまっすぐしていただいて、切る時に先ほど触った骨が出てて落ちるギリギリのラインをまた触っていきます。でそこに合わせるように下の角度がまずガイドをまっすぐに1回切ります。これ上げすぎてしまうとコボちゃんになってしまうので、ここも要注意でございます。ちゃんと骨が一番出っ張ってて下がるギリギリのラインで長さを設定していきます。で1回こうまっすぐ切りますと。そうしたら次見やすい回しますね。ほい、ここですね。次このさっきあったガイド、さっき身の上でガイド作りましたよね。ガイドとさっき使ったところをこう切っていきます。ここもラインをきれいに残してあげてください。で結構ツーブロックをこうやっぱ入れているので、ただでさえここがスカスカのガイド、アウトラインがスカスカになりやすいんで、特にそこはこうレイヤーとグラデーションを入れるときによく注意してあげてください。そこでレイヤーを誤って入れすぎてしまうと、こう綺麗にライン設定したのに一箇所だけ穴が開いちゃうってことがやっぱあるので、そうなってしまうとこう結果綺麗に切ったアウトラインをあえて残してカットしているのに、そこだけ穴が開いてしまったってなるので、そこはならないように要注意してください。よしよしってやると、さっき見ましたよね、さっき見たビフォーと比べてジャストな位置に落としているので、横から見た時にここが一番綺麗な子見えるフォート面にしてやります。はい、
でこの時にポイントがあって、ここって短めになってるんで、こう隙間いい、このいい意味での隙間感ができてるんですけど、後ろここなんですね。ここってもう髪の毛の密度も多いし、刈り上げ長さもあるので、ここちょっとバツッとなりやすいので、切った後にここの真ん中ラインだけはややチョップカットを入れておきましょう。色味を見ながらチョップカットを入れていく。あんまり深く入れすぎちゃうと根元から入れてしまうので、まっすぐ浮かさないようにきれいにチョップカットを入れてあげて、ラインをややぼかしておきましょう。はい、はい、よいしょ。はい、でアウトラインの設定は完璧かなと思います。はい、そしたら先ほどつないだ、さっき作ったトップあるじゃないですか。さっき作りましたよね、トップ、ここに落ちるためのトップ。であとはトップと今作ったガイドラインを切っていきます。よいしょ。もはやアンダーが2ブロックでこう刈り上げで切られているので、あとはつなぐのっていうのはミドルも1回今作ったものを床に平行に引き出していただいて、出てる角を若干取っていただきます。真ん中も床平行に変えて、今日はめちゃめちゃ明日から使えるようにシンプルなカットラインにしてありますので、いろんな方向法があるんですけど、今回は皆さんに明日から使えるっていう、5分で学べる明日から使えるっていうのがテーマなんで、分かりやすくシンプルに解説しておきました。はい、でまず床平行にガイドを引いて、切ったところとトップのさっきつないだ長さをこうつないでいきますと。おいおい、でここでブリーチでちょっと傷んでちぎれてるところはちょっと無視してあげてください。ほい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 。するともう見てください、この綺麗さ。もうそうするとウエイトがかなり綺麗になって、ここになんかコボちゃんにならないようにかなりこうグラデーションで綺麗なつながり、ほら、あ見えるよね、もう見えないよね、ごめんね。ここでこう綺麗に入っているので綺麗になっておりますね。はい、ってな感じでここまでで一旦ベースカットは終了です。その時に必ず最後にここでベースカット終わった後に絶対やってほしいこと、長さが全部ちゃんと合っているか見ます。同じ高さに引き出してちゃんと長さが合っているかっていうのをチェックしてあげてください。今さっき縦に切ったんで、先ほど言ったみたいに横スラでチェックをしていってあげてください。横スラで細かくチェックしていきましょう。で出てるとこあったらその都度切ってあげるっていうのがすごい大事ですね。ここは要注意ポイントなんで覚えておくといいかもしれません。じゃあこれで次セニングに入っていきます。大事です。僕は基本的に1センチスライスでいきます。この髪の毛の幅が薄いのに対して両肩上下と一緒にやっちゃうとどうなるかというと、この出っ張ってる骨から、このモデルさんの場合は骨格が全部前の骨がギュッてイルクンって入っているので、ここは根元からすいてしまうとどうなるかというと、より